目が光ってるよ。これ全部エビだ。エビばっかだ。巻き貝もいるわ。ようやく火がつきました。焚き火です。初めての。すげえ。うわ、幼虫がさなぎになりましたね。これ本当に広げれるんかな。ちょっと難しいな、取るの。かっこいいじゃん。こうだね。ちょっと白飛びしてるか。かっこいいね、これね。恐縮です。チャンネル登録よろしくっす。